ある日、あなたが初めて訪れた町で巨大地震に遭遇したら、あなたはどう感じ、何を考え、そしてどう行動するだろうか。もちろん冷静に振る舞うだろう。怖くて一歩も進めないかもしれないな。人と助け合って生き延びたい。自分の大切な人を何が何でも守ろうとするだろう。一人でも多くの人を助けるのに全力を尽くすつもりだ。どんな時でも自分自身を大切にしたい。人生を変える機会と捉えたい。そんなのやってみないとわからないよ。すべこべ言わずに早く始めてほしい。僕は、私は、私はこんな顔をして、そしてこんな髪型をしていた。昨日あんなことなければいい。もうすぐ帰れた。サボってんじゃないの？その後またすぐ大変仕事。すみません。今直します。これもやっちゃう。俺なんかもう48時間も苦しいですよ。私はこのバスに乗って ショッピングのために水蓮通りに行こうとしているの。次で降りなきゃ。地震？強い揺れって？私はもう一度考えることにした。もし巨大地震にあったら、しかも初めて訪れた町で巨大地震にあったとしたら、私は
自分さえ助かればいいのよと思っているわ。恐ろしかった。あんた、大丈夫か？名前は言えるか？とにかく早く、早くバスから離れろ！こんなのめったに来れないからな。強い揺れを感じました。翡翠市にあるスタジオでも強い揺れを感じました。身の安全を確保することを最優先にしてください。倒壊している建物には注意してください。上からの落下物に注意して身を守ってください。水市山根市
おや、大きな地震でしたな。こんな時なのに落としてしまった弁当を見ている私は一体何をしてるんでしょうか。ずいぶん早い昼ご飯ですね。そうですね、こんな時間にお弁当を食べてるなんておかしいですよね。こんな時になんですが、ちょっと座りませんか。実は会社でリストラが行われ、退職に応じなければならなくなりました。家族に打ち明けることができず、出勤するふりをして毎朝家を出ます。もう1ヶ月近くこの公園に通ってるんですよ。次の給料の振り込み日が近づいているっていうのに、どうすればいいんだろう。そんな彼の姿を見て私は、いい味出してるわよね、この親父。しびれるわ。お見苦しいところを見せてしまいました。若い人には頑張ってもらいたい。私のようにならないように。することを最優先にしてください。倒壊している建物には注意してください。上からの落下物に注意して。デザイナーを探しに倉庫に行った時は確かに持ってたんだけど、
鍵。以上倒れない。おい、そこの姉ちゃん。あ、怪しい男の人。悪いな。人を探してる。この辺りに、俺くらいの背丈に顔に怪我をしてる。黒い T シャツの男を見かけなかった。今そこを走っていきました。チッ、逃げ足の速いやつだ。仕事どころじゃないな。わからないな。外の方が楽しい。伝説の演技だってさ。初めてよ。もらいたいんですけど。今日の面接は延期となっております。大きな地震だったんだけど、ビルが倒れてすごく。
うなってるんだ。どうしよう、うちの生徒たちどこに行ったの。はあ、このままじゃ私学校に戻れない。あの、すみません、この辺で青いベストの制服の女子生徒を見ませんでしたか。私、この近くにある翡翠学院高校の教授で、比嘉と言います。授業を抜け出した生徒がこの辺りにいると聞いて呼びに来たんですけど、地震に遭ってしまって。怪我していなければいいけど、もし青いベストの制服の生徒の居場所が分かったら私に教えてください。それなりの報酬をもらえるなら探してあげるわ。報酬ですか。すみません、今これだけしか持ち合わせがないので。生徒は3人来ているはずです。申し訳ありませんがお願いします。すぐには撤去できないかも。電話が繋がらないわね。こんなことになってるなんて。
うなってるんだ。その他山高県南部でも。それは大変だ。どうしよう。すごい地震だったわね。以上倒れない。崩れてもおかしくないな。すいません、面接の延期だってさ。初めてよ。ビルが倒れてすごかったよ。今日の面接は延期となっております。面接が延期だなんて。母さん、ごめんよ。君も面接ですか？いいえ、商談のためにこの会社に来たのよ。そうですか。どうしてこんな時に限って地震が起きちゃうんでしょうか。なんとか旅費を作ってここまで来たのに。僕は地方からこの会社を受けに来たんです。うちはあまり経済的に余裕がないから、お金を貯めて志望もこの会社一社に絞り込んで、ようやく三次面接にたどり着いたんです。それなのに今日に限って地震が発生して面接が延期になるなんて。もう一度ここに来るための旅費を作れるだろうか。旅費を工面するのに協力してくれた母に合わせる顔がないな。そんな彼の姿を見て私は。他人のことなど関心ないわ。すごく揺れたね。延期だってさ。初めてよ。どうなってるんだ。わからないな。決まっちゃったよ。僕には適当できない。どこから使ったんでしょ。これは
人で合わせて。エリさん、どうします？買い物できそうにないですけど。そうね、どうしましょう。何よ、私たちに何か用？お客様、どんな服をお探しですか？何あんた、ここの店員じゃないわね。先生が待ってるわ。一緒に避難するのよ。は？先生？何言ってんのあんた。秀美さん、比嘉先生よ。今年入ってこられた。ああ、新人の比嘉ですね。あいつまた私たちを連れ戻しに来てたんですね。どうします？ずっとここにいてもしょうがないけど。そうですわね。わかりましたわ。知らせてくれてありがとうございました。そうですか。無事でよかったです。でも私のこと信用していないんでしょうかね。憧れの先生になれたのはいいんですけど、生徒とどう接すればいいのか分からなくて。私は一生懸命生徒のためを思っているつもりなんですけど、この仕事向いていないのかな。ごめんなさい、初対面の人にこんな愚痴を聞かせてしまって。まったくよ、こんな地震が起きて大変な時に。ごめんなさい。さっき見つけたのは2人って言いましたよね。もう1人生徒がいるはずなんです。探さないと。
以上倒れないんだ。崩れてもおかしくないな。地中がいいな。すぐには撤去できないかも。すぐには撤去できないかも。仕事どころじゃないな。どうしよう。ごめんなさい。私に何か用ですか？やっと見つけたわよ。手間かけさせるわね。すみません。山内さん。いや、学校に戻りたくない。比嘉先生。先生、それにひろくも無事でよかったです。ええ、あなたたちも。先生、これからどうしますか？学校は避難所に指定されてたと思いますけど。そうね、学校に戻るのがいいと思うけど、道は塞がれているし。あそこくぐっていったら通れそうに見えませんか？本当だ。あそこをくぐっていけば向こうに出られるんじゃないですかね。そうですわね。福
が汚れてしまうけど仕方ないですものね。ちょっと危ないわよ。向こうに出られるかどうかも分からないし。そういうことならヒロコ最初に行って見てきてよ。ヒレミさん、それは何言ってるの。そんな、わかりました。ダメよ、それなら私が行くわ。今まで何度も災害で倒壊物に挟まれても必ず助かってきたんだから。いちいち立ち居振る舞いが鼻につく。彼女が行けばいいんじゃない。誰のこと言ってんのよ。私のどこが。ねえエリさん、そうね、私たち翡翠学院の人たちはそんな荒々しいことできないわね。そうですね、私たち上品な校風ですからね。すごいわね。あれをくぐらないといけないの？
じゃないの？もう戻れないじゃないの。みんな気をつけて歩くのよ。今やってきた街の様子を見て、私は私は今朝とてつもなく遠いところからこの町にやってきた。大きなビルが倒れてくようじゃ。大きなビルが倒れてくるようじゃ。店の人間はどこへ行ったんだ。
早くしてくれないかしら。まだ帰れよ。黙って持って行っちゃうぞ。どうなっているんだ。店の人間はどこへ。街が壊れるとは。向こう側は火事が起きているらしい。心配だから早く戻りたいんだが。消防車が走っていったみたいだけど、火事でも起こってるのかしら。外の方が安全かわからないよ。どこへ行けば安全なの。そんな大きなビルが倒れてくるようじゃ。あなたですか。どうやら辺りの道路は全部崩れたビルで塞がってるみたいですね。比嘉先生、ちょっと先生、私たちここに閉じ込められてるんじゃないですか。家に帰りたいよ。先生、なんとかしてよ。落ち着いて、焦って無理をしないようにしましょう。比嘉先生、手を洗いたいのですけど、どこも水が出ないんです。なんとかしてくださいませんか。さっきの地震で水道が止まったのね。気になるならハンカチなどで拭いておいてください。え、私は水で手を洗いたいのですけど。大きな地震が起きたの。今まで普通にできたことはできないと思っていた方がいいわ。この後、また大きな余震があるかもしれないわ。建物が崩れてくると危ないから、この辺りにいましょう。先生、この状況なのに、随分と冷静でいらっしゃるのね。今まで、何度か被災しているからね。といっても、倒れてきたものに足を挟まれて、動けなくなってただけなんだけど、必ず救助が来るわ。それまで頑張りましょう。でも私たち被災者になっちゃったんですよね。まさか自分がこんな目に遭うなんてな。ヒロコったら、こんな大変な時でも一人で行動するなんて、ほんと空気の読めない子よね。道だけど近づかない方がさす。くれよ、店の人。黙って持って行っちゃうぞ。どこへ行ったんだ。
いてるわね。町が壊れる。近づかない方が良さそう。先には進めないよな。右の方も派手な音がしてたけど、大丈夫かしら。よっ。店の人間はどこへ行ったんだ。まだかよ。早くしてくれないかしら。どうなっているんだって思って行っちゃう。店の人間は。こんな大きなビルが倒れてくるようじゃ。大きなビルが倒れているんだ。火事が起きているらしい。心配だから。すごい地震だったな。横たわっている男性はとても苦しそうだ。私は さすがにこれは無理ね。救急車救急車はまだ来ませんか。そこまで来てるのを見ましたよ。そうですか、ありがとうございます。一体どうすればいいんだ。
こんな大きなビルが倒れる。ここへ行けば安全なの。ここには進めないよな。いるべきか。外の方が安全か分からないよ。全然違って見えるの。すごい地震だったな。店の人間はどこへ行ったんだ。向こう側は火事が起きているらしい。心配だから早く。派手な音がしてたけど、大丈夫かしら。こんな大きなビルが倒れているんだろうな。どうすればいいんだ。先には進めないよな。わからないよ。全然違って見える。ここへ行けば安全なの。車が燃えてるわね。近づかない方が良さそう。火事が起きているらしい。心配だから早く戻りたいんだが。消防車が走っていったみたいだけど。この街は壊れるとは。通る道だけど、どこへ行けば安全。これは大変な人。店の人間はどこへ行ったんだ。まだかよ。早くしてくれないかしら。早く言ってくれよ。どうなっているんだ。って言っちゃうぞ。店の人間はどこへ行ったんだ。ビルが倒れているんだから、先には進めないよな。車が燃えてるわね。近づかない方が良さそう。